Oh. リヴァイ兵長。いや、違う。誰だ？ やってもかかってこい。刺し違い手でも倒す。やはりか、来るぞ女型の巨人だ。 巨人にはなるな。俺たち3人でメガタの巨人を仕留める。エレンはこのまま全速力で本部を目指せ。俺も戦います。これが最善策だ。お前の力はリスクが多すぎる。なんだてめえ、俺たちのうでを疑ってんのか。そうなのエレン、私たちのことがそんなに信じられないの。嫌です。俺は戦うことを選びます。人間のままでもグンタさんの仇を取れる。いい加減にしろ。 ここで惨めに死ね。クソ女型に報いよ。
せた。刃が通らねえ。俺が選択を間違えたから。みんな死んだ。こいつを殺す。
待って、エレン。行かないで。追いかけないと。追いかけて、あの女を殺して、エレンを。待て。落ち着け。一旦離れろ。この距離を保ったまま、奴を追うぞ。うなじごとかじり取られていたようだが、エレンは死んだのか。生きてます。目標には知性があるようですが、その目的はエレンを連れ去ることです。殺したいのなら潰すはず。目標はわざわざ口に含んで逃げています。だといいな。目的を一つに絞るぞ。まず女型を仕留めることは諦める。皮膚を硬化させる能力がある以上は無理だ。エレンが生きていることに全ての望みをかけ、奴が森を抜ける前に救い出す。俺が奴を削る。お前は奴の注意を引け。了解。どうした？救援要請か。無視はできねえ。ごめんね。もう少しだけ待ってて。チャンスだ。奴を削って消耗させるぞ。敵はエレンの救出だぞ。確実に救うためにヤツを疲弊させろ。エレンを返せ。行く。ありがとうございます。ヤツも少しは疲弊したか。それほど速力はないように見える。俺の敵じゃ。行く。俺の敵じゃない。
俺は今女型の巨人を追っている。邪魔な奴らを排除してくれ。わかりました。私頑張ります。俺が奴を削る。お前は奴の注意を引け。了解。やる。救援要請。無視はできねえ。ノア。ごめんね。待ってて。チャージだ。ヤツを削って消耗させるぞ。目的はエレンの救出だぞ。確実に救うため、奴を疲弊させろ。俺は今、女型の巨人を追っている。邪魔な奴らを排除してくれ。わかりました。私、頑張ります。お前ら、腹をくくれ。奴も少しは疲弊したが、それほど速力はないように見える。連弾苦戦してやがるのか。絶対にエレンは生きてる。エレンを返せ。巨人が現れたのか。巨人を呼びやがった。俺は先に奴らを倒す。ミカさん、お前は女型を追って足止めしておけ。了解。絶対に逃がさない。エルヴィンの判断通り呼吸しておいて正解だった。片付いた。次は女型だ。
止はできねえ。あなたがちゃんとエレンを守っていればこんなことにはならなかった。お前はあの時のエレンの馴染みか。そうか、奴がまた走り出すぞ。逃がさない。エレンは私が助ける。エレンは絶対に生きてる。絶対に生きて助ける。奴の回復が追いついていない。あと少しだ。何が起こってやがる。クソ、俺はどうしたら。早い、早すぎて味方が守る暇もない。もらうぞ。エラー行くなよ。了解。俺の敵じゃない。どうする。救援要請。奴らを
何匹殺そうとエレンを救えなきゃ意味がねえ。おとなしくしてろ。まとめて相手してろ。多分無事だ。生きてる。もう奴には関わるな。撤退する。作戦の本質を見失うな。自分の欲求を満たすことの方が大事なのか。お前の大切な友人だろう。出てったと思ったらもう帰ってきたのか。たくこいつら何しに行ったんだよ。エレン耐えて。おわかっけー。あんなにボロボロになっても戦い続けてるなんて。リヴァイ兵長殿、娘が世話になってます。娘に見つかる前に話していることが。娘が手紙をよこしましてね。父親としてはですな、あいつもまだ若いし。エルヴィン団長、今回の遠征で犠牲に見合う収穫はあったんですか。死んだ兵士に悔いはないとお考えですか。今回の壁外遠征にかかった費用と損害による痛手は調査兵団の支持母体を失墜させるに十分であった。エルヴィンを含む責任者が王都に召集されると同時にエレンの引き渡しが決まった。
やれやれ。こんな。かっこいい人いないかな。なんてこった。
兄。いや、もうすっかり憲兵団だね。アルミ、どうしてストヘスクに。兄、エレンを逃がすことに協力してくれないか。このままじゃエレンは殺される。ウォールシーナ内の検問をくぐり抜けるにはどうしても憲兵団の力が必要なんだ。あんたさ、私がそんないい人に見えるの？いい人か。その言い方は、僕はあまり好きじゃないんだ。自分に都合のいい人をそう呼んでいるだけな気がするから。兄がこの話に乗ってくれなかったら、兄は僕にとって悪い人になるね。いいよ、乗った。行こう。この地下道は外扉の近くまで続いているんだ。なんだ兄、さっさと地下道の中へ来いよ。まさか暗くて狭いところが怖いとか言うなよ。いいや、私は行かない。そっちは怖い。地上を行かないなら協力しない。何言ってんだてめえは。ふざけてんじゃねえ。まったく傷つくよ、アルミ。一体いつからあんたは私をそんな目で見るようになったの。兄、なんでマルコの立体起動装置を持ってたの。捕まえた2体の巨人が殺されて調べられた時、マルコと一緒に整備した僕には傷やへこみで分かった。あの2体の巨人は兄が殺したの。さあね。でも1ヶ月前にそう思っていたんなら、なんでその時に行動しなかったの。今だって信じられないよ。きっと何か見間違いだって思いたくて。兄、お前が間の悪いバカでクソつまんない冗談で適当に話を合わせてる可能性がまだあるから、とにかくこっちに来い。この地下に入るだけで証明できることがあるんだ。こっちに来て証明しろ。そっちには行けない。私は戦士になり損ねた。もういい、これ以上聞いてられない。でも、もう一度ズタズタに削いでやる、女型の巨人。アルミ、私があんたのいい人でよかったね。ひとまずあんたは賭けに勝った。でも私が賭けたのはここからだから。される前に奴を捕まえる作戦は失敗したようだ。女型の巨人を逃がすな。逃がせば調査兵団の、いや、人類の敗北だ。しやがれ。
その巨人は兄だったんだな。あいつ壁外に逃げるつもりなのか。俺が巨人になって止めなきゃならねえのに。くそ、いくらやっても巨人になれねえ。兄の巨人化で作戦は次の段階に移行してる。ハンジさんたちは予定通り準備してるはずだ。兄はエレンを捕まえようとするだろうけど、戦わずにハンジさんたちのところへ誘導しよう。兄とは直接は戦わずに、うまくハンジさんのところへ誘導するんだ。試してんのに。くそ、なんでだよ。目的をしっかりイメージしてないと巨人になれないんだっけ。まさか相手が兄だから。
迷いが残ってるのか。何も捨てることができない人に何も変えることはできない。作戦はどうなった？エルヴィン団長から指示を受けてきた。ここからは俺も合流する。厳しい状況だが、なんとかするぞ。残酷なんだから。巨大樹の森の時と同じ。
硬化されて刃が通らない。
害虫が、このでけえ害虫が、戦闘用意、必ず仕留めろ。何も捨てることができない人には何も変えることはできない。そうだ、
思い出せ。あいつが仲間を何人も殺したんだ。駆逐してやる。いや、殺す。うわ、世界は残酷なんだから。
壁を乗り越える気か。行かせない。兄、落ちて。無駄だ。ワイヤーでネットを作れ。これを縛って地下に運ぶ。作戦成功とは言えねえな。いや、我々調査兵団の首はつながった。おそらく首の皮一枚で。だといいがな。今度は我々が進撃する番だ。
兄から情報は得られなかったものの、調査兵団とエレンの王と召喚は凍結された。しかし人類が自分たちが何に囚われているのかを知るにはまだ時間と犠牲が必要だった。焦れば命を。死ぬわけにはいかねえ。村のみんな。立体軌道ならま。心臓を捧げる覚悟できて。作戦は、おお。
家族。金目のもんでも落ちてん。精子を分ける。し。戦ってこそ兵士だ。うん。Hmm.